でもないのだ。少し考え事をしていた。そうだな。では早く学校に行くのだ。はいはい、それではホームルームを始めます。今日は皆さんお待ちかねの球技祭ですよ。テスト前の最後の息抜きに思う存分青春の汗を流してくださいね。いつかくん、どうしたんですか？あらあら、大丈夫ですか？残念ですけど、仕方がないですね。わかりました。でもあまり無理しないようにしてくださいね。先生。どうしたんですか、殿町くん。持病の結核が再発したみたいで、それはいけません。殿町くん、今すぐ病院に行きましょう。今は治療薬が進歩してるはずですから、治らない病気じゃありません。でも結核は昔の病気だと思って治療をおろそかにしていては足元を救われてしまいますよ。いや、発作はもう収まってきたみたいなので。殿町くん、昨今若年層の結核患者が増えてきているらしいですよ。病院までは私も付き添いますから、早く適切な治療を受けましょう。たまちゃん、いや、生徒思いの岡峰先生。先生の生徒の体を心配する気持ちがとっておきのワクチンになったみたいです。見てください、ご覧の通り発作はもう収まりました。ほら、先生のおかげで元気も勇気も100倍です。ふん。大丈夫です。病院には後で必ず行きます。先生のおかげで発作は収まりましたが、今日は大事をとって球技祭を見学しておきます。わかりました。それでは後でちゃんと病院で見てもらってくださいね。はいはい。それじゃあ皆さん、この間くじで決めた自分の出る競技と集合場所をもう一度確認してください。見たか、殿町マジックを。お前だけサボろうったってそうはいかねえぞ。なんだよ、いつか俺の才能に嫉妬してんのか。なあ、まあそう熱くなりなさんな。俺とお前の仲だ。なんならサボりたい時に使っていいからよ。その発言は耳に余る。飛び位置折り紙、
自分に与えられた責務を果たせない者に指導と過ごす権利はない。どういう意味だ。指導と一緒の時間を過ごせるのは12歳で結果を残した人のみ。あ、それ面白いかも。あなたが勝負を降りると言うなら、終わった後に指導と過ごすのは私。それなら私もちゃんとテニスを頑張る。頑張ったところで無意味。なぜなら結果は見えているようなもの。うるさいうるさいうるさい、私は球技祭に出るぞ。勝手にすればいい。絶対に負けんぞ。うまくまとまったんじゃない。トウカちゃんのためだよ、諦めなさい。必要ない。あれ以上ホームルームを妨害さ。なーにため息ついてんだよ。おい、ファッキンナイスガイ。いつか可愛い女子に引っ張りだこにされる気分ってのはどんなもんなんだよ。いやー、まさかトウカちゃんがトノマチマジックを使ってくるとは思わなかったな。女子が先だっての、早く覗きに行こうぜ。固いことは一個なしだよ、いつかちょーん。で、どこ行くどこ行く。
さすがラクロス部、活躍してるな。あ、ダメだ、動きを読まれてる。やられちまった。今のでトータル11対11、同点に追いつかれた。もう後半に入ってる。残り時間は5分ってところだ。わからん。まあそう落胆するな。可愛い女の子の情報は最低限把握してる。球技祭のラクロスの試合は公式ルールは採用してない。もっと単純で安全な簡易ルールを採用している。ソフトラクロスという言い方もされてるみたいだが、ほら見ろ、1チームの人数が6人しか。ソフトラクロスってのは対戦チームを含めて12人で行われるルール。だがラクロスではアイスホッケーみたいにゴール裏のスペースも使っていい。そしてここが一番サッカーと違うところなんだが、ゴールに入れる前に必ず2回以上、そうだから、たとえラクロス部の力がどれほどだろうと、リンネちゃん一人で相手ゴールに持ち込むようなことはできない。それだけじゃない、相手クラスだってバカじゃないからな。考えてもみろ、リンネちゃんのスペックにおんぶに抱っこ状態の今、リンネちゃんを複数人で待っ、砂ぼこりで見えなかったか。リンネちゃんへのチェックが一段と厳しくなってるようだな。今のはファールを取ってもおかしくないレベルだった。リンネちゃんを完全に潰しに来てるぞ。いつか、あら、今咳をしてたのって、あ、やっぱりタナマチくんだったんですか。え、あ、タマちゃんじゃなくて、オカミネ先生、どうしたんですか。ラクロスの試合を見学しに来たんですけれど、それどころじゃないようですね。は、はい、調子悪そうですし、とりあえず保健室に行きましょうね。いや、俺は本当にもう大丈夫ですから。ダメです、さっき咳をしてたのを聞きましたからね。おい、いつか、お前からも何とか言ってくれ、親友だろ。いつかお前、俺を、それは大変、あなたのクラスメイトを思う気持ちはとっても素晴らしいと思います。でも自分の体も大切にしなくちゃ。いや、だからタマちゃん、これはもう喋ってる場合じゃありません。先生も付き添いますから、一緒に病院に行きましょう。それでは応援は五日くんにお任せしますね。ちくしょう、指導すまん、
腹が減って先に食べていたぞ。うむ、そうなのだ。ティンネの弁当がいつにも増してうまい。ありがとう、とっても嬉しい。シド、貴様何をしている。説明する義務はない。抜け駆けでアーンとはずるいぞ、飛び地折り紙。私は自分の弁当をシドに分けているだけ。その神リンネの弁当を食べているあなたに。なんだと、リンネの弁当は論拠が不明瞭。仮にそれでシドがアーンをして彼が満足したとしても、その功績はその神リンネのものであって。うるさい、シド、こっちの方が美味しいぞ。いいから早くアーンするのだ。先にアーンしたのは私。早く。アーン。その理屈はおかしい。シドウがこうなったのは、よく噛んでみんなで味わいながら食べましょうね。食べも、そうだ。シドウも気をつけなきゃダメだよ。もうシドウってば。じゃあ気を取り直して仲良くご飯にしましょう。その髪みんな強敵。皆さん、球技祭大変お疲れ様でした。皆さんの頑張りでうちのクラスはかなりの好成績を収めたんですが、残念でしたけど入賞はしましたから、皆さんそんなに気を、体を動かしていい息抜きになったのならそれが一番の成果ですからね。シド、私が負けたの。私変な顔してた？ちょっと疲れちゃっただけだよ。ありがとうシド。はいはい、体を動かした後はいよいよテストが近づいてきますよ。気持ちを切り替えてテスト勉強に臨んでくださいね。はいはい、いやいやって言ってもテストは必ずやってきますから、各自で準備を進めておくように。はい、大丈夫ですよ、ちゃんと病院に連れて行きましたから。今頃正式な検査を受けている頃だと思います。心配いりませんよ。生徒の健康に注意を払うのも担任の務めですから。
実はこれから新天狗タワーに行ってみようと思ってさ。バカだなお前、デートスポットのリサーチは開業してからじゃ遅いんだよ。何しろ校内女子の彼氏とデートに行きたいスポットでも早くもナンバーワンなんだぜ。というわけで今日の俺は忙しいからお前の相手をしてる暇は、行ってみたかったんだよ、ほっといてくれ。いつかなんか、いつか指導。私たちはね、トーカちゃんのためにいつか君が浮気をしないよう見張るいつかんしチームを結成したんだから。うっさい、心して聞け。いつか指導、あんたが心に横島な思いを描くとき、私らが颯爽と駆けつけ必ず正義の鉄槌を下すからね。待てこら！逃がすな、おえ！いい子ですな。ハゼロ、ハゼロ、ハゼロ。先輩、どこから湧いてきたんですか。おお、それで今日はどこに行くのだ。なかなかいい眺めだな、シド。指導が行くならどこへでも行くぞ。どうしたのだ、行かぬのか。私に競争を挑むのか。望むところだ。手加減はせんぞ、指導。シド、もういいだろう。ダメそうなら引き返そう。
何がだ？私は全然平気だぞ。どうしたシド、今日は変だぞ。してるの？ひょっとしてデート？そうだ、シドウとデートしてるところだぞ。リンリに言ってはダメだったのか？それはそのちょっと迷ってっていうか。シド、シャツのボタンが取れかかってるよ。ちょっとじっとしてて。はい、これで大丈夫。どういたしまして。なるほどって、何が？ん？なんだそれは。そういうのあんまり良くないと思うけどな。どうせ殿町くんが始めたんでしょ。もういっつもそうなんだから。でもどういう基準で選ばれるの？ちょっと照れるかも。シドもそういう女子がいいのか？それでシドは誰に投票したの？シド、どこへ行く？もうシドってばそういうところ変わらないんだから。私も頑張るのだ。
やあ、シン。小鳥を見かけなかったかね。うん。小鳥に先日のフラクシナスでの検査の結果を教え、次のスケジュールも詰まっているし、早く渡さなければいけないのだが。それもそうだね。来てから渡せばいいだけの話か。では。こいつの設定を知らんのか。こいつは魔法使いで、対戦相手に勝つとそいつを自分の好きな料理に変身させて食べてしまうんだぞ。さて、今日はデミグラスソースたっぷりのハンバーグに変身させてやるぞ。いや待て、おろしポン酢も捨てがたいな。約束でしょ。お隣さんは助け合いだから。
がとう、シド。でも、今のところはないかな。そうかな。そうだといい。なんでもないよ。それじゃあ、すぐ用意しちゃうね。うん、お任せあれ。シド、ミンネ、見学してもよいか。準備だ。これから用意するのだろう。今からちょうど作るところだよ。おお、では頼む。見学させてくれ。うん、私は構わないけど、見ててもつまらないかもよ。そんなことはない。ぜひ頼む。そう。じゃあ、うん、わかったよ。本当か？私なんかでよかったらいくらでも協力するよ。おお、リンネ、オンに切るぞ。あ、もしよかったら見るだけじゃなくて一緒に作ってみたりする？それはしかし、いいのか？私はうまくできるかもしれないぞ。大丈夫、私も手伝うからね。指導はダメなものはダメなのだ。とにかくダメみたいだから、指導はテレビでも見て待ってて。で、目を取ったら皮を剥いて乱切りに。こんな感じ。これくらいの大きさに切っていくんだよ。包丁で剥くのが難しそうだったらピーラーを使った方がいいかも。ピーラー？なんだそれは。これだよ、皮を剥くための道具なの。ほらね。おお、糸も簡単に剥けていくではないか。なんだか楽しくなってきたぞ。リンネはすごいな。私がすごいわけじゃないんだ。人参は火が通りにくいから、じゃがいもの時よりもう少し小さめに切った方がいいかな。あ、そうか。これ、そうそう、そんな感じだよ。上手だね、トウカちゃん。でも、調子に乗って手を切らないようにね。ちゃんが手伝ってくれた肉じゃがです。シド、食べてみてくれ。どうだ。おお、そうか。あ、ではこっちのも食べてみてくれ。それからこっ、すまん、シド。そうだったな。シドに食べてもらうことに夢中で忘れていた。うん、ではいただくぞ。召し上がれ。あ、小鳥ちゃんも吉野ちゃんもどうぞ食べてみて。おお、いただきます。いただきます。おお、この風味は格別だぞ、シド。じゃがいもも煮崩れしないまま、中までしっかり火が通ってて味が染みてるのだ。うむ、リンネのおかげだ。礼を言うぞ。どういたしまして。トウカちゃんが一生懸命手伝ってくれた分、いつもよりもっと美味しくなったんじゃないかな。
また一緒に作りたいな。そうだね、言ってくれればいつでも大丈夫だよ。つもり？見ちゃいけないものを見たんだから反省は当然よね。そんなことわかってるわよ。仮にシドウがペドフィリアでド変態な思考の持ち主だったとしてもそこまではしないわよね。どちらかといえばな、まあせいぜい長官に乗らないよう十二分に気をつけてちょうだい。で、何の用だったのよ。私に用があったんでしょ。それとも可愛い妹の体を見て列上を催した挙句頭が真っ白になっちゃったとか。それ気になるわね。こっちでも調べてみるわ。でも指導の話が本当なら原因を究明するのは難しいような気がするけど、当家の様子がおかしかったって言ったわね。もしかするとそこに近づいたものや調べようとしたものの意識に何らかの介入が行われているのかもしれない。こっちの意識を勝手にいじれるってことよ。ここにはいたくないとか、そもそもここは最初からこうだったみたいな感じ。ええ、そうよ。だからこれは答えのない問題のようなもの。指導にその記憶がどうして残ってたのかはわからないけど、その調子で自分をしっかり保ってなさい。あなたの記憶が何らかの突破口になる可能性もあるわ。でも、もし指導の記憶が意図的に残されたものだったとしたら、これは一種の警告かもしれないわね。私…さあ、正直お手上げ状態よ。分かってるのは天宮市全体から特殊な霊力反応が出てる、それだけだもの。とりあえず情報が揃うまでは高台の奥には不用意に近づかない方がいいわね。ちょっと危険すぎる。私たちは今何か大きなトラブルの渦中にいるわ。天宮市を中心にこの異変は起こっている。何か目的があって私たちをこの状況に追い込んでいる、それだけは間違いないわね。そんな顔するんじゃないわよ。それとこれとは話が別よ。ラダトスクだって必死に動いてる。あなたは自分の役目、
トウカたちの精神を安定させることを考えて。これは指導にしかできないことなんだから。ただもしおかしなことに気がついたら報告してちょうだい。私はただ見守り続けるだけ。悲しみが広がらないように。理解される必要はない。すべては楽園のみ許される。あなたは私を信じている。Thank you.